メガネライター藤井貴乃がお送りするメガネ流行通信。人気アイウェアブランドの2020年春の新作をいち早く紹介。テイラー・ウィズ・リスペクトは日本の人気メガネブランドを手掛けてきたデザイナーの脇聡さんが2017年に発表。仕立てた洋服のようにしっかりとフィットするオールメイド・イン・ジャパンのアイウェアです。新作のおすすめモデルを紹介してください。はい、3型のうちまず1型目はドームっていう、モデルです。上品なあのドームリングをモチーフにした、デザインでして、まあ、ドームリングと同じようにすごくこうコロンとした丸みがある非常に優しいモデルになってます。で、まあ、特徴的なこの T のこのロゴをモチーフにしたような、まあ、このデザインなんですけど、実はこれはデザインだけじゃなくて、壊れにくさを、まあ考えられて作ってる鎧です。うちがちなみに中にこういうパイプがありまして、このパイプはあのロー付けじゃなくて一体で作ってます。なので壊れません。で、まあ、そういったパーツを使った、ドームなんですけれども、特徴はまずそのコロンとしたこの形状。この形状は実は、プレスする段階で、まず丸みをつけながら、あとは柄っていう、工程で、いろいろこう中にこう研磨機を入れて、やるんですけども、その時間によって丸みが異なります。なのでその丸みを出すために、これがまあ1時間入れたものなんですけども、この丸みとこちらの方が6時間入れてるものなんですけど、非常に丸みが異なります。なので、まあ、丸みを強調するために6時間にしてます。はい、それはそもそもフロントが一体なんですかね。一体なんですよね。はい、後ろ見ると、はい、ロー付けしてるみたいに見えるんですけど、実は一体で作ってます。なので非常に強いですし、いろいろこう利点はあります。はい、サバエで、サバエで、もちろんサバエで、はい、非常に高度な技術を使って、作ってもらってます。女性にかけていただくと、まあ、どんな感じに見えるかっていうのを実際、サバエの私の友人に、かけてもらうことにします。ドームのまずはブルー系とゴールドのマットで、すごくこう綺麗な肌が綺麗になるかなっていう、まあ、色ですね。はい、柔らかいです。おお、かわいいです。すごい似合ってる、うん、似合ってる。で、それと多分ちょっと違う印象になる色もちょっとかけてみましょうか。はい、黒マットにグレーのマットで、ちょっとシックなモノトーン系の、はい、ちょっとモードっぽい感じですね。はい、そうですね。今度はこうくっきりと線が出てくるんで、まあ、これはこれでまたキャラクターがいい感じで、はい、もう印象が変わりますよね。うん、次おすすめありますか。はい、次は、モデル名がミミックっていうモデルでして、ミミックっていうのは実はあの自然界とかで、葉っぱに似せたような虫がいたりとか、枝に似せたような虫がいるんですけども、それを擬態って言います。で、その擬態を、まあ、英語で言うとミミックっていうんですけれども、実はこのモデル、ブロータイプで、通常このブロータイプっていうのはここがプラスチックなんですけれども、実はこれ一体で作ってまして、見たら分かると思うんですけど、すごく薄くなってます。チタン一体でできてるんで、これぐらい薄くなるっていう、まあ、非常にちょっと面白い。通常黒いの塗装をしてるわけですか。これは塗装じゃなくて、染めてます。染色です。はい、なかなかそういう、金属に染色ってどうするのっていうふうになると思うんですけれども、まあ、職人さんが一つ一つここを、手で塗って、染め上げてます。なので非常に耐久性もあるモデルになってます。はい、ですかね、プラワークだと割とぷっくりしちゃうんですけど、はい、そうならないっていうことですね。そうですね、そこら辺も、まあ、私自身がブローをかけたくて、ただそのちょっとゴリッとした感じが嫌だったので、まあ、こういった一体ですることでこうすっきりとかけれる感じになるんじゃないかなって思って作っていました。あ、はい、細いですね。細いですね。はい、色味的なもので言いますと、例えば業界初の技法でスティプリングっていうのがあるんですけども、これですね、これは実は全部これチタン磨いたままのところに
このブローのところに、レーザーでドットでカモフラージュ柄を作ってます。で、レーザーで彫ってるんで剥げないです。でしかも、まあ、カモフラージュを表現してるっていうことで、今までないこの表情が本当に面白いかなって思います。はい、角度変えると光の、ね、反射するところと反射しないところがあって、はいはい、それがなんか、ね、違う質感に見えますね。そうなんですよ。これも本当に出来上がってきた時に初めて見た時にびっくりして、いやこれは今までないしすごく面白いなって思って。しかも、はい、想像以上にカモフラですよね。そうそうそう、ちゃんとカモフラ、カモフラ風というか、はい、カモフラだなって。そうなんです、ね、それがちょっといいですね。はい、まあ、かけるとね、もちろん掛け心地もいいですし、うん、はい、面白いですね。ちょっと、はい、ちょっとした違和感がありますね。そうですね、はい、うん、はい、面白いじゃないですか。まずはブロータイプの上の部分がブラウンデミータイプですね。うん、いや、いい、そのナチュラルな感じで、うん、おー、うん、綺麗な、綺麗ですよね、フレームが。で、まあ、それとまたちょっと違う、ちょっと冒険じゃないですけど、女性かけるとどうなるかっていうところで、はい、スティップリングっていうレーザーで模様を彫ったブロータイプなんですけども、これが、あー、すごい。違いますか、うん、女性の方がいいかもしれませんね、これ。意外ですね。なんか、目元がキラキラして、うん、なんかアクセサリーっぽい感じっていうか、うんうん、すごい軽い。肌もやっぱ明るくなるかな。意外ですね。うん、最後は、はい、ジャックスっていうモデルなんですけども、前衛アートの中でジャックスポジションっていうその技法があります。それは何かって言いますと、異なる要素を、まあ、一つのものにこう入れて、仕上げるっていう技法の、まあ、アートの技法なんですけども、そこからメガネに落とし込んだんですけども、要は外がウェリントンで、内側がボストンシェイプっていう、なんかちょっとこう個性的な、ちょっと面白い表情のもの、はい、外側と内側で玉型の形が違うってことですよね。はい、そうです、そうです、はい、ボストンっていうのはちょっと丸いってことですね。そうです、内側が丸い、外側が四角っぽい。それは同じ素材なんですか、その色違うところ。これは、色違うところはさっきと同じで、職人さんが一つずつ手塗りで染めてます。で、別のパーツをつけてるんじゃなくて、まあ、裏を見るとよく分かるんです。こうやってチタン一体で、マジック一体です。はい、一体で作ってます。なので非常に、まあ、ありそうでなかったようなデザイン性ですね。はい、要は溝を掘ったところに色が入ってる、ね。そうですね。どっちかっていうとこのへこんでるところがこれ金色になってて、ね、上に出てるところが黒色になってる。へえ、かけるとにちょっと結構攻めた感じの。ああ、本当ですね。はい、個性的な。あ、違和感が。はい。へー、思ったより違和感出ていいっすね。そうですね、思った以上にすごく刺激的なモデルになって、うん、まずはそのコンセプトがよくわかる黒と金のモデルをかけてもらいます。はい、はい、おお、いいですね。なんかレースっぽい見え方になったりするかな。ちょっとすごく新鮮な、うん、さっきのワクさんのかけた時よりいい感じですね。似合ってますよね。本当に合ってる。ワクさんかけたらちょっとややこしい、ね、ややこしい。赤系なワクさんみたいな、そうですね、ややこしさがあったんですけど、めっちゃ逆に可愛いですよね。すごい、うん、女性食系の専門家、うん、すごくいい。じゃあその黒金と、今度は単色なんですけども、黒のツヤとマットで表現したタイプ、これも多分イメージが変わるんじゃないかな。はい、いいですね。いいですか、うん、いいですか、はい、おー。全然イメージも違う、違いますね、こちらも全然ますね、うんうんうん、まあ、個人的には黒金の方がかけてほしいかなっていう感じですね、はい、チャンネル登録もぜひ。